信じろ、面白かっただろ、お前ならいいジャズマンになれると思うんだけどよ。あ、なんかいいね、そのスバルみたいな天才肌みたいな人がね、ジャズマンになるんじゃなくて、信じろみたいな、まだまだ不器用だけどっていう人の方がね、ジャズマンになれるっていうところが、なんか意味があるよね、そういうその言葉にね。いい話じゃないか、どっちものバンドに入れてもらえよ。もう入れてもらえるんだったらいいよね。本当ですか？僕本気にしちゃいますよ。その時は聞きに来てやるよ。さて、そろそろ行くか。ありがとうよ、どっちも。あ、いつでも来な。特別料金で聞かせてやるよ。ありがとうございます。それじゃあ失礼しますね。こういう、おー、サジータさんかっこいい。こういう、なんだろうな、その人の、まさにソウルの部分だよね。を、こう見ることができるってのはすごくいいよね。まあ、サジータの事務所行くか。表記がワインバーグ法律事務所からサジータの事務所に変わったね。疲れただろ、コーヒーでも飲んでいくかい。そうですね。じゃあ、ごちそうになります。さっきミルク飲んだばっかだけどな。はい、ミルクは多めにしといたよ。シンジローってあれなのかな、やっぱり味覚がそんなに大人っぽくないのかな。ありがとうございます。いただきます。この部屋を見てると、サジータさんって弁護士なんだなって思いますよ。ま、ゆっくりしな。こんな時間には依頼人も来ないからね。はい。まあそうだよな。あ、これウォーターサーバーかな。あの、サジータさん、これ何なんですか？水が入ってますけど。ミネラルウォーターだよ。そこの蛇口をひねると水が出るんだ。当時はね、まだまだこういうタイプの水珍しかったのかね。あ、本当だ。でもどうして水道の水を飲まないんですか？今だとよく見るけどね。どうして水道の水なんか飲めるんだよ。あんなん飲んだら腹壊すよ。そうなんですか？僕ずっと飲んでましたよ。日本じゃ水道の水を普通に飲んでいましたから。まあそういう感じなんだろうね。大正時代の東京か。もう水道だろうね。井戸っていうよりはね。で、ニューヨークはまだまだそんなん全然って感じだったんだろうね。ふーん、珍しい国だね。サニーサイドが憧れるのもわかる気がするよ。お店で水が売ってたから変だと思ってたんだよな。今日の会員買っておかないと。まあ、そんなに、なんだ、違和感を感じるほどじゃないってことなんだろうね。味的にもね。これなんだろう。鏡はクリックできないのか。ここに何かあるね。この時計、文字盤に何か書いてあるんですね。あ、弁護士になりたての頃、サニーサイドからもらったのさ。っていうことは、弁護士になる前からサニーと知り合いってことか。もうちょっとあれなんだよな。前にも喋ったけど、こう、ニューヨーク前夜みたいな5人のエピソード0を知りたいんだよね。ジェミニだけはね、桜大戦5エピソード0でね、ジェミニのストーリーだけがね、このテキサスからこっちに来るまでの間をね、描かれてるけど、サジータなり、リカリッタなりね、ダイアナ、スバル、まあ、ひいてはラチェットさんとかね、全然描かれてないから、もうちょっとそこのね、5の話っていうのは広がってほしいなーって思うんだよね。へー、そうなんですか。なんて書いてあるんですか？時は金なり。うん。あれで、ニューヨーク一番の大金持ちって言うんだから、まったくあの男は。まあ、サニーサイドさんらしいよね。的確なこと言ってると思うんだよな。電話かな？電話ですか？珍しいですね。まだこの頃は電話珍しいのか。まあね、契約料とか高かったけど、仕事で使うからさ。さすがは弁護士さんですね。すごいなぁ。お、早速鳴ったね。ギーンってなってるね。わ、電話が。あ、シンジロー、ちょっと出てくれる。なんで僕がですか？わかりました。なんで、シンジローに出させるんだよ。もしもし、こちら。ワインバーグ法律事務所です。うっかり言いそうだもんね。ニューヨーク歌劇団ですってね。ワインバーグ法律事務所です。ご用件は？ノイギーア社のライアン。ノイギーア社あれだな。あのノイギーア社だね。ライアンと申しますが、サジータ先生はおられますか？ドイツのね、アイゼンクライトとか、アイゼンイエーガーとかを作ってる会社ですよね。あ、はい、少々お待ちください。サジータさん、ノイギーア社のライアンさんからお電話ですよ。あ、わかった。変わるよ。最初からサジータさん、出た方がいいって。はい、その件でしたら明後日の朝食会で資料は揃えてあります。ご安心ください。ではこれで。おー、弁護士っぽい。電話の応対もできるんだね。進次郎のこと秘書にしてやってもいいかもね。いいね。秘書ですか？僕に勤まるかな。秘書って結構憧れる仕事だよね。あれ難しい仕事だもんね、秘書ってね。その自分のボスによって合わせなきゃいけないからね。はい、これは写真かな。
ここはサジータさんが机の方にクリックできるのか。サジータさんが仕事するための机ですか。まあね、告訴状を書いたり、告訴状ってやだね、なんか響きがね、契約書を作ったり、いろいろさ。へえ、すごいんですね。さすがは弁護士さん。ん ?100 点。何ですか、これ。あ、そうだった。理科のテストの採点をしている途中だったんだよ。100点か、すごいな。しかも、ね、前のチャプターで、理科はあまりこう文字が読めないってところだったから、テストで100点っていうのは結構大したもんだよね。まあ多分すごく簡単な内容だと思うけどね。理科のテスト、何ですか?あ、合宿の時にさ、いろいろ教えてやったんで、最終日にテストをしてみたんだよ。そしたら全部満点でさ、もしかしたら理科って頭がいいんじゃないのかな?なるほどね。まあ学校とかは多分行ってないっぽい感じだけど、それでこうやってなんかいろいろ覚えたりとかね、銃の扱いとかに関してもそうだし、演劇とかに関してもそうだから、確かに頭はいい方かもしれないよね。理科のこと好きなんですね。サジータさんすごく嬉しそうですよ。何言ってんだよ、そんなの当たり前だろ。教えて教えて教えてってうるさいけど、なんだか憎めなくてさ。わかるよ、自分勝手なんだけど、かまって欲しがってるところとかわかるだろ。いやいや、わかってやれよ。いや、よくわかんないんですけど。だからさ、猫みたいなところが可愛いんだよ。そうだね、こないだ猫のことを喋ってた時も大体同じこと言ってたもんね。ギューっとしてグニグニーってしてやりたいんだよ。なんで語彙力急に落ちるの。あ、いえ、そんなに力説されましても。さて、そろそろ出かけようか。あ、そうですね、コーヒーごちそうさまでした。じゃあ行くか、みんなが待ってるしね。皆さんどこにいんのかな。路地裏かな、やっぱり。会いたいね、久々にね。結構ゆっくりペースでやってるからね、編集とかしながらやってるから、ゲーム自体は結構じっくり時間かけてやってんだよね。おーい、カルロス、バーバラ、ジンジン、シンジロを連れてきたよ。おお、来た来た。待ってたんだぜ、シンジロ。あんたが来ないとつまんないんだよ。こんな短期間でもう仲間だな、すっかりね。そうさ、シンジロ。ハーレムの夜はこれからだ。一緒に楽しもうよ。手加減してやんな。シンジロはまだ子供なんだから。む、子供じゃないですよ。馬鹿にしないでください。ま、いいけどね。それで、私のバイク、バウンサーの調子はどうなんだい?そうだね。2は本当はバウンサーをもうちょっと、見てあげるべきだったんですけど、ちょっとね、行動回数の都合でバイクのこと触れなかったんですよね。キャブの調整も済んだし、キャブってなんだろうな。プラグも交換しといた。蒸気もピーキーに吹き上がるさ。ダメだ、バイクわかんないと全然わからん、この言葉が。いい音だ。あの頃のまんまだね。やっぱバイク好きな人は音も重要なんだろうな。どうだい、シンジロ。あんたもバイクに乗ってみないか。なんだったら1台用意するよ。乗っていいのかな。免許とかそういう都合が気になっちゃうけどね、ついついね。真面目か。バイクですか。乗り。サジータさんの後ろになら乗ってもいいかな。何言ってんの、あたいですら乗せてもらったことないのに。私の後ろに乗せるやつはもう決まってるのさ。私が命を預かっていいと思える男、ただ一人だよ。え、どういう意味ですか。バウンサーは化け物だからね。事故でもしたら命に関わるのさ。だから後ろに乗せるにはそいつの一生を背負うぐらいの覚悟は必要ってことだよ。まあ確かにな、この間黒竜姫にぶつかってったシーンとかもそうだったもんね。はあ、そういうもんなんですか。だから進次郎はアウト。ガキには興味がないんでね。さてと、進次郎、そろそろ行くか。他のやつらも待ってるしさ。意外に短かったな。あ、はい、じゃあ行きましょうか。カルロスさんたちとやっぱりこう、なんだろうな、ソウルメイトになったって感じが伝わってきますよね。マザー、進次郎を連れてきたよ。おやおや、待ってたよ。よく来たね、進次郎。こんばんは、キャロルさん。夜分遅くに失礼します。相変わらず礼儀正しいね、シンジロは。サジータ、あんたも見習わないとダメだよ。
もういい歳なのにさ、弁護士やってんだから礼儀ぐらいちゃんとしてるだろ。いや、まずは私だって弁護士やってる時はきちんとしてんだよ。だろうな、きっと弁護士の時の顔とマザーに甘える時の顔は違うんだろうね。どうだろうね、あんたは子供の頃からやんちゃだったから。ねえ、シンジロー、この子ちゃんとやってるのかい？え、そうですね。これにしよう。どんなリアクションするかな、ちょっと見たいよね。僕がついてるから大丈夫ですよ。サジータさんのことは任せてください。あはははは。確かにシンジローは面倒見が良さそうだものね。いやい、一番頼りないのはシンジローお前だろうが。わひゃ。あははは。いいコンビだよ、あんたたちは。大事に欲しい。そうですね、リカのことも気になりますし、ちょっと見舞いに行ってきます。そうか、わかった。じゃあ、またな。はい、それじゃあまた。うん、まあ。なんかこうサジータのね、こう故郷というかね、まあ単純だけどもそういうのを、ま、巡ることができた感じがするよね。さあどこ行こうかな。加山さんだったら何か知ってるかもしれないな。確かにね、諜報部隊ですからね。進次郎は知らないけども、加山さんは情報がたくさん握ってるってのは分かるだろうからね。よ、進次郎、こんな時間にどうした。子供は寝る時間だぞ。子供じゃないですよ。19歳ですよ。あの、聞きたいことがあって来たんですけど。あ、なんだ、聞こえじゃないか。ブロマイドって1話で2枚買えるっけ。あ、買えるね。朝と夜とでね、買い分けられるんだね。それじゃあ、帝国歌劇団とシャノワール、どっちのブロマイドにするんだ。そうですね。シャノワール揃えたいけど、ちょっとこの動画で、帝劇のブロマイド出してないから、映そうか。じゃあ帝国歌劇団のブロマイドを見せてもらえますか。 OK、 ちょっと待ってくれ。さあこの中から好きなものを選んでくれ。いいよね、これ何度見てもこのブロマイドいいよな。全部いいよな、全部いいよな。何度言うのっつ話だけどな。これいいね、アイリスのね、ブロマイドね。はい。これね、なんか、ジャンポールのヨーヨーだよね。あの水風船タイプのヨーヨーってね、あんまり大人になると関わる機会が少ないからね。このアイリス、いつ頃のだろうな。この服はね、ずーっと着てるけどね。まあ、4の時はこの服で出会うことはなかったからね、ずっと夏服だったから。やっぱり、ああ、いいな。ちょっと大人っぽくなった感じだよな。ずっとこのリボン、ずっとこのね、ジャンポール、ずっとこのドレスだけどもさ。でも表情を見るとちょっとずつ大人っぽくなってるじゃん。きっとこの時って、リアルに大正17年の時のやつなのかなとかって思っちゃうよね。今でも熊のジャンポールと一緒に寝てるんだって。ああ、ほんとか。そっか。いや、もうね、だから、普通というかね、今のアイリスの年齢と照らし合わせたら、あんまりぬいぐるみを卒業してしまうような年齢だけど、でもジャンポールたちはさ、アイリスが、まあ、もともとの生い立ちを考えると、こう、世間にさらされないように、隔離されて生きてきた人だから、フランスではね、特別な力のためにちょっと幽閉されて生きてきたけども、ジャンボールたちが友達だったから、やっぱりずっとそれは大事にしてるんだろうね。単なるぬいぐるみとかっていうことではないもんね。今でもクマのジャンボールと一緒に寝てるんだって、可愛いよな、アイスさん。よし、出血大サービスだ。50セントに負けてやろう。また買ってくれよな。まあ、定価ですけどね。いや、いいなぁ。何回見てもいいね。ちょっとそのアイリスを見ると、やっぱりその年齢の経過と成長っていうのが感じられて一番いいよね。聞きたいことっていうのは？理科のことか？はい。個人曰く、一葉落ちて天下の秋を知る。どういうことだろう？何か前兆があったはずだぞ。見落としてるんじゃないか？助けを求める声を。分かったらいけ。お前にしかできないことだ。はい、ありがとうございました。お前も自分探しの旅に出た方がいいんじゃないか。ほう。ちょっと今、大したメッセージにならないかなと思ったけどね。
自転車で北に向かったり、仏像を掘ったり、親切なおばあさんに会ったり。加山さん、やったことがあるんですか？ああ、どうなんだろうね。ふっ、それは今の俺を見ればわかるってことじゃないのか？はあ。確かにな、神出鬼没な感じだったから、その、我々の知らない裏で、そういう自分探しとかをしてたのかもしんないよね。加山さんはさ、結局、神山たちの時代には登場はしないからね、今んとこ。月組の隊長は新しく五月ちゃんにバトンパスしてるから。どうなんだろうな、やっぱり大神たちと一緒に、水戸作戦で玄斗に行ってるのかな。じゃあ行ってこい、お前を待つ人のためにな。はい、わかりました、頑張ってみます。よし、じゃあ次のとこ行こうか。それじゃあ加山さん、僕行ってきます。迷うくらいなら走れ、お前にはそれが似合ってるぞ。まあ確かにな、進次郎ぐらいのこう若さがある時っていうのはこう迷うぐらいだったら走ってね、行動に移すっていう方が良かったりはするよね。あれ、サジータさん、こんなとこで何やってるんです？あ、別に、何でもないだろう？何でもいいだろう？なんだろうね。ちょっとごまかしてる感じだね。あ、いいよ、お待たせ。チョコにクッキーにコットンキャン。甘いもんばっかりな。しかも、なんか、せめてね、事務所で置くお茶菓子みたいになったらわかるけど、コットンキャンデーまで出てきてるもんな。ハンバーガーにローストビーフサンド、これでいいのかい？食うな。ああ、十分だよ。サンキュー。サジータさん。これにしようか。もしかして、リカに。違うよ。何言ってんだ、シンジロ。これは、私が食べるんだ。最近夜中になるとお腹が空いちまって、だからちょっと、それでこんなところまで買いに来てるんですか？確かにね、ハーレムってそういういいお店とかなさそうだもんな。いいだろ、別に。ここのハンバーガーが好きみたいだからさ。好きみたいってなんだよ。誰がですか？いいんだよ、しつこいな、まったく。まあ、理科だろうな、やっぱりな。えへへへ。それじゃあ、私はもう行くから、お前は理科でも探してな。じゃあね。もう先に多分、見つけてるな、サジータさんは。さて、僕も行くかな。本当に理科どこにいるんだろう。フワちゃんってね、すっごく頑張る子でさ、いっつも一人で頑張ってたの。いや、この絵もいいね。やっぱりジェミニのストーリーは5-0をやって、そこからね、一つ完成するからな。